伝統的な首からかける扇風機とは異なり、これは冷却機能付きの首からかけるエアコンです。半導体冷却技術を採用しており、外気温が45度まで上昇した場合でも、まるでエアコンの部屋にいるかのような心地よさを提供します。本当に冷たい風を吹き出し、素早く体温を下げることができます。伝統的な首からかける扇風機とは異なり、これは冷却機能付きの首からかけるエアコンです。半導体冷却技術